大場さん、こんにちは。こんにちは。今日は何を教えてくれるんでしょうか。はい、今日はですね、また長寿梅なんですけど、もうちょっと落葉して、今ちょうど落葉してですね、新芽がこう伸びた分が、もうトゲがこう出まくってるってやつですね。これはちょっとあんまりトゲは出てないけど、もうトゲが出てると花つかなくなるので、これをちょっと、切り戻していきます。で、次の次ぐらいの投稿ぐらいになるでしょうか。その次ぐらいかなに、花がまた上がってくるかどうか、今の時期にですね、っていうのもちょっと見ていきたいなと思います。で、この白花はそんな花が春はいっぱい咲くんですけど、あんま咲かないっていう方も多いんですけど、これがこれにも花がつくかどうかっていうのもちょっと検証じゃないですけども、実際に剪定、今日した分が、次の次ぐらいかその次ぐらいかで花がつくかどうかっていうのをちょっと見ていきたいなというふうに思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。これ長寿梅ですけど、こっちは白花です。こっちは赤花です。ちょっと若干見て、これは葉がもうちょっとないですけど、こっちの方は葉がまだ少し残ってますけど、葉っぱがちょっと大きいですよね。白花の方はですね。では実際にちょっと、切っていきますけど、まずはちょっと白花の方からいきましょうかね。切るところは今まで何回かその動画でもやってますけど、一目かそこら残して切ると、切り戻していくという形なんですけど、やり方としては変わらないんですけどね。本当はこれで少し針金なんかかけて形を作るといいんですけど、長寿梅は針金に弱いっていうわけじゃないんでしょうけど、針金をかけると花つきがちょっと悪くなるというのもあるもんですから、なるだけハサミ作りでやっていった方がいいようには思います。本当はね、もうちょっとこんなもんうまくつきすぎなんですけどね。全体的にちょっと切り戻していきましょうかね。あんまり本当は針金はあれなんですけど、あんまかけたくはないんですけど、ちょこっとですね。こっちは赤花ですね。で、赤花の方がもうかなりトゲトゲがいっぱい出てるんですけど、
んなとこでしょうかね。結構ですね、長寿梅はお客さんとこなんか行ってもそうなんですけど、もう本当にこう詳しくいろいろこうされる方は別ですけど、結構春以降伸ばしっぱなしほったらかしっていう方多いんですよ。でこれ切らないと花つきにくくなりますよっていう話をすると、それで花が咲かんとっていうふうな逆に返されるんですけど、もう伸ばしっぱなしというよりは伸びっぱなしというかですね、だから剪定切ってあげると、しばらくするとまた花が上がってくるというような感じですね。だから毎年お手入れ行くところの方もそうなんだけど、毎年切ってないんですね。で、夏末の芽切りなんかで行くと春以降伸びた分がそのまんまになってますね。であんま花が咲かんとよねって毎年言われます。大きい声じゃ言えないけど大丈夫やろうかこの人たち結構いらっしゃいます。毎年同じことを説明せないかんっていうのが切っただけっていうこともないんですけど、切らないと花つきは悪くなりますので、長寿梅の場合はですね、春に花が咲いたりするボケなんかもそうなんですけど、あれも切っとかないと花は先っちょの方にしかつかないですから、ただ、ボケの場合は春だけっていう感じですけどね、花はですねやっぱり剪定同じ仲間ですので、刈り込んどかないと花が上がっても先っちょの方にしかつかないというような形ですね。ボケに関してはボケの剪定っていうのはまだ先ですけどね、この辺の気候だったら大体9月中頃っていうんだけど、この辺の9月中頃ってまだ暑いので、9月の終わりか10月頭ぐらいで全然大丈夫ですので、その時に一緒に植え替えまでしてあげればいいと思いますので、長寿梅もやっぱ今の時期でも9月頃植え替えいいんですけど、だから今全然植え替えしてもらっても大丈夫なんですけどね。でただ刈り込んどかないと花がつきにくくなるということだけ覚えておかれるといいかなとは思います。で、さっき針金やりながらちらっと言ってましたけど、針金に弱いというか、針金を巻くとちょっと花が上がりにくくなるという性質もあるようで、あんまり針金ギチギチ巻いてしまうとですね、花つきがちょっと若干悪くなると思います。だからできるだけはハサミ作りでやれれば一番いいんでしょうけど、今あまりにちょっとこう重ねてたりしてるところはちょっと針金巻きましたですけど、これが、半月後1ヶ月後どういうふうになるかっていうのをちょっとまた、お見せできたらいいなというふうに思って、今日はちょっと長寿梅の剪定をやりました。はい、以上です。ありがとうございました。ありがとうございます。相場さんコメントです。はい。で前回の動画ですね、はい、黒い米粒よりちっちゃい虫、あれ白松さんという方がコメント書いてくれました。はい。暑い中お疲れ様です。お疲れ様です。ありがとうございます。黒い甲虫特定したいですねっていう、で黒売りハムシですかねっていう質問です。名前はちょっとわからないんですけどね、はい、さっきの写真ですよね。はい、まさにそれなんですけどね。黒売りハムシ。この辺はですね、それこそ農協さんなんかの薬剤部とか行って聞いてもまず知ってらっしゃる方いない。で図鑑を持ってきてこうめくられるけど一向にわからないと。で薬の種類なんかも聞いてもわからないと。でこっちが何の薬をって言えばそれは取ってはくれるけど、こういうのに効く薬は言うてもわからない。で当然ホームセンター関係の人もあまりわからない。やっぱ農薬の専門での知識があって販売されてるところじゃないとっていうのがあって、そんな遠いわけじゃないけど、ここから片道1時間ぐらいかかるのでなかなかちょっと頻繁に行くのも面倒くさいなっていうのもあって、なかなかでちょっと農家の方で結構普段でも消毒とか使われるからいろいろ聞いてみると見たことないって言われるんですね。でも普通にその辺飛んでるはずなんですけど、すごいですね。黒売りハムシですね。それですね。で大場さんの話でこの白松さんだったら分かったっていうことですよね。すごいですよね。だからいろいろちょっとネットでもこう調べたんですけどね、なかなかそれが出てこなくて、でカナブンみたいなのはいっぱい出てくるんですけど、それがちょっと今まで出てこなかったですね。いろいろ何回か調べたんですけど、黒売りハムシ
ですねが薬が、通常の薬ではなかなか死なない、全く死なないわけじゃないんでしょうけどね、濃くすれば死ぬんでしょうけど、そうすると薬害も心配ですからね、前回ちょっとお話ししましたけどサイアノックスっていうお薬だと非常に効き目があって、見なくなりますのでね、だからみんな死んじゃうんだと思うんですけど、ただ2、3年するとまた出てきますけどね。この白松さんという方は自分で経験されたのかもしれないですね。かもしれないですね。